はじめまして、佐々木成美と言います。22年間警察を経験しておりまして、うち10年間を埼玉県警の捜査一課で刑事をしておりました。この度、優位に立てるデカ力、コミュニケーション20の術という本を書きました。よろしくお願いします。刑事というのは僕は究極のサービス業だと思っていまして、例えば敵対心を持つ犯人とですね、例えば心の傷を負ってしまっている被害者、あとはその事件に全く無関心な情報提供者、こういう方々から情報を取りに行かなきゃいけないんです。やはりこれはコミュニケーションをうまく使って、ある程度その信頼関係を構築した上で話を聞くというのがいい刑事だと思っていまして、人とは違う発想力を持つということが刑事として一番必要なスキルだと思っていまして、実はこれが皆さんにもこのいろんなサービス業ありますけど、差別化する上ではとっても必要なスキルだと思いますね。相手の立場に立って物事を考えるということになると、やはりまずは自分が全て正しいのではなくて相手に寄り添う、その相手とコミュニケーションをとって相手をよく知る、犯罪を生まない環境づくりにシフトチェンジしていきたいなと。問題の解決策というのは無限にあるよというのを生徒たちに教えているんですね。やはり子どもたちというのは知識経験がとても少ないので、ちゃんと大人に聞くとかですね、問題の解決策は自分で考えるんじゃなくて、いろんな人に相談することで解決策っていうのは無限にあるんだよと。だからこそその先の奥行きの情報をちゃんと取りに行く力も養っていかないと、事実って見えてこないよと。今回優位に立てるデカ力ってちょっとインパクトのある話なんですけども、もう自分が刑事をしていた時にどういうところにちょっと気をつけていたのかっていうのがこの本にまとめられていまして、まあ相手の気持ちを受け入れて、そこからコミュニケーションを常に活用するというのが優位に立てるっていう意味なんですよね。フェイス2フェイスのコミュニケーションがとっても大事なんだよということをこの本に書いていますので、そのコミュニケーションの奥深さというのも知っていただければなというふうに思っています。刑事は究極のサービス業だと思います。ぜひ皆さんこの本を一読していただき、コミュニケーション力を高めていきましょう。